っていうものは俺が全部教える。明るいし近しだってヤクルトファンでもああみたいなね、いたねみたいな、第三キャッチャーみたいな。いろいろ読んで、加藤泰造さんの本とか読んで頑張ろうって、そういうことだな、そうだ頑張ろうって思ったり、はい、なんか心理学者の方でどっか男性だかどっかの表情をされてるんじゃないかな。で、あと浅見桃子さんっていう女性の方ので、よし頑張ろうって思えるような気持ちになることをいろいろ書いてある。なんでそれで元気になる。で影響を受けた本で、自分の性格とかを作り上げてくれた本かな。で漫画はあそこよね、歯医者さんとかあるところだから。そう。公園過ぎてから結構近いやん。公園まで頑張ってたらもうすぐそこやん。公園から。